今日は暗い部屋の窓の外の星の数を数えて、君には聞こえるかい、この内側の音、耳を塞いでもうるさい。何度も何度も願い声にして、この手はペンで線を描くのに、君には見えるかい、この内側の絵、目を塞いでも眩しい。流れ星に祈っても叶わなくて、そのせいな